おばあさんになっても彼の隣にいることが私の夢でした。こんな日が来るのはずっと先の予定だったから、こんなに早く夢破れると思ってなかったから、すごく悔しいです。最後に病院で一緒に見た打ち上げ花火、大きくてまん丸でキラキラ光ってきれいでした。花火のキラキラがすぐ消えるのに、あなたが笑うからずっと光ってるように見えました。ねえ、知ってる？花火は星で来るんです。星は命の源ですから、命は美しいんだね。花火を見たら、あなたを思い出すことにするよ。景色がぼやけてよく見えないけど、花火、きれいだよ。悲しき